되잖아 그냥.
やっぱり外で飲むビールは最高だね。このお肉もすごく美味しく焼けてるよ。あちゃちゃ。湯上がりの体に天然塩だけで仕上げたマートン牛の唐揚げがじんわりと染み渡る。パチパチと外れた木々の音。人生最後と決めた焚き火台の揺らめく炎を魚に、ゆっくりと夜が更けている。心地よい目覚めとともに迎える朝食は、玄米と納豆。これ以上ないほどシンプルだからこそ、日本人の原点に立ち返るような、そんな深い旨味がある。
飾らない、気取らない。けれど、私たちには、これ以上に贅沢な時は見つからない。五感のすべてが満たされる。これぞ私たちがたどり着いた究極のキャンプでございます。うまい。焚き火で飲むと格別だね。あのハイエースもいい感じに生えてるな。うん。次は車中泊だね。にゃは。やっぱり外で飲むビールは最高だね。このお肉もすごく美味しく焼けてるよ。